ありがとう。おかげで目的の湖にたどり着けた。僕はアルベルト、サルームの第二王子だ。王子様だったアルカ。それはご無礼したアル。イケメンアル。でも妙ね、アルベルト様とロベルトは似てるけど、私が感じたイケメンの気配と。ない、魔獣が出るまでテントでおとなしくしていよう。テントで着替えてるんだ。今日は一緒にこのテントで寝るからです。外の兵は。いや、いいよ、俺は一人で。いけません。外には魔獣よりも厄介そうなメス猫が。ここからロベルトの気配が。うわ、何してるのか。アップだ。失礼しました。アホの気配を感じたもので。誰がアホあるか、このスケベメイド。あなたこそ、ロイド様に横島な視線を送るのはおやめください。シルファはロイドについてから随分変わった。だいたい、あなたなんでここにいるんです。それは仕事の途中で魔物の気配を。本当でしょうか。あの子がロイドを見る前からね。女性は本当に。はい。私は祠の修繕依頼を受けてたね。